いつらちょっと。クリスさん。王子。王子。ホーキング校。お久しぶりです。実は。何ですと。わかりません。わかりました。ホーキング校。感謝します。私が奮起すれば、サルバスの領主ホーキングと会見したレビンたちだが、平和の街でクリス。昼間の野党が待ち。しまった。はい。ボルドフ、出るぞ。昼間のやつ。かの者に力を。強くなったことを実感するな。まさかこの貴様らしつこ。お前とは来たいかと。こらやれ。
異様に変な男が。素人め、経験の差を思い知れば。まだだ。交代するんだ。すまない。
れ以上やらせるな。